制限35。第3兵則進行。ご乗車ありがとうございます。この電車は奥羽本線快速鎌倉4号湯沢行きです。大曲までの停車駅は四つ小屋、和田、狩間野です。次は四つ小屋に停まります。制限解除。第2兵則進行。第1兵則進行。まもなく四つ小屋です。四つ小屋の次は和田に停まります。場内進行。制限45。四つ小屋停車。出発進行。制限45。制限解除。第2兵則進行。第1兵則進行。まもなく和田です。和田の次は狩間野に停まります。場内進行。制限45。和田停車。出発進行。制限45。
閉塞進行。制限解除。第一閉塞進行。場内進行。大針の通過。出発進行。第4閉塞進行。第3閉塞進行。中継進行。第2閉塞進行。第1閉塞進行。場内進行。制限45。魚境通過。出発進行。制限解除。第3閉塞進行。制限70。中継進行。第2閉塞進行。制限80。第1閉塞進行解除。場内進行。峰吉川通過。出発進行。減速。まだ加速してはいけません。まもなく刈輪野です。刈輪野の次は大曲に止まります。場内注意。制限45。刈輪の停車。
進行。制限45。制限解除進行。第一閉鎖進行。場内進行。制限45。神宮寺通過。出発進行。制限解除。第二閉塞進行。第一閉塞進行。まもなく大曲です。秋田新幹線小町号田沢湖線はお乗り換えです。足元が滑りやすくなっておりますのでご注意ください。場内進行。制限45。大曲停車。